今日の動画はこちら。だからユニコーンがあって、ママはユニコーンじゃないからアイスにした。自分のにしなかったの、アイス好きだよ。食べ物の方が好きだからね。優しい。冷蔵庫に貼って。いつもやっちゃうからね、つい。はい、ということで今日のゆあももチャンネルは、ゆあとももがね、今お使いというか、まあ、ちょっと近場なんですけどもね、ダイソーに行ってきています。で、ダイソーでママが喜ぶものを2人で買ってきて対決をしてくれるということなので今待ってるんですけど、はい、じゃあちょっと楽しみにしたいと思います。どっちがね、私の何系で買ってくるかさっぱりわかんないんですけど、喜ぶものを買ってきてくれるそうです。それでは楽しみに待ってましょう。ということで、今日いろいろあってお友達と水鉄砲で遊んだりして、ちょっと今ね、すぐに取れなかったのでこんな感じになっちゃったんですけど、じゃあ買ってきたもの教えてください。はい、ママはもうスピンなんで、あ、スピンじゃなくて、まずママは使うかわかんないんです。さっきオープニング撮ってたけど、見てください、スリッパ。あー、かわいい、嬉しい。これさ、マット引くやつ。ちょっと待って、言っていい、ママね、学校で履くスリッパ、あと、いつだっけ、あと4日以内に買わなきゃいけなかったの。うん、すごいポイント高いです。あのね、学校に行くスリッパなくしちゃったの、黒いやつ。それで、あのほら、今度個人面談あるじゃん、その時まで、ね、買いたいと思ってたんで、リアル2です。ポイント高い、いいぞ、ももちゃん。え、しかも嬉しい、え、かわいい、もう本当に嬉しい。今ちょうど使ってくる、これが、これ、え、かわいい、ちょっとももちゃん系かな、かわいい。でもね、これね、私が好きだったんだけど、ユニコーンがあって、ママはユニコーンじゃないから、アイスにした。自分のにしなかったの、アイス好きだよ、食べ物の方が好きだからね。優しい、インテリアフック。あとね、あと、これ私が欲しかったんだけど、見て、私欲しかった。かわいい。え、何このブラシ。かわいいでしょ、かわいいです。かわいい、ユニコーンみたい。え、でも違うんだよ、見て、ここ。え、ほんとだ、ちょっとこれちょっとよく見せよっか。かわいい。ママが使うかな。ここがすごいかわいい。ね、ブラシがね、なんかね、ちょうどね、これがなくて、あったんだけど、なんか岩に言われて2だったから買わなかった。2って何？200円。あ、そうなの。でもね、スリッパは200円だった。嬉しい、ももちゃん、ありがとう。あとね、可愛くない？あとマーメイドブラシだって。やばい、可愛い。はい、あとこれ、なにこれ、見て、いや、あー、それ、あー、私ガラスだから。あ、はい、これも開けて。でもね、もう、あの、キリキリ、それさ、あの、一つなんだよ、それ。あー、だよね、これ誰が包んでくれたの。はい、あ、私だよ。てか待って、これママ欲しがってたの知ってた？知ってた。さすが、これこの間欲しいって言ってたんだよね、よくこんな重いの買ってきてくれたね。この間重いからママ買わなかったやつだ、優しいよ。てかママすごいよ、これ。あとまだある。すごい、ママこれ欲しかったの。持ってるから、これ、これにね、ランページさんの中入れる。これ持ってるか。あー、お、あ、買ったことあるけど、いくらでも使うから、こういうのは。本を仕切るやつ、ママファイル整理してるから使いたいと思います。というか、ももちゃん、センス良すぎ。ちょうどあのノートに買うものリストとして書いてるものを買ってきてくれてる。え、ほんと？全然なんか無駄がない。いや、これも、これはまあ書いてなかったんだけど、こっち、これすごい良かった、ママ欲しかったんだよ。これ何に入れるの？これね、ランベリさんのなんかね、フィギュア入れてて、それか、可愛いお花のものとか。かわいいです。てか嬉しいです、ももちゃん、ありがとうございます。きた、ブラシ、ブラシ欲しいの？違う。じゃあゆあは、あ、いや、ももちゃんはもうこれで終わりです。はい、じゃあゆあお願いします。はい、結構買ってる。私さ、ゆあと同じになっちゃったよ。え、そうなの？私もなんかあらすものがある。1つ目はこちらです、こちらの、なんか掃除をするやつです。好き、パソコンのキーボードとか、わかんない。素敵、すごい実用的、見て、すごい。しかも可愛いし、うさぎ、いいね、ママこういうの大好きなの、知ってる？あの、ブログとかによく書いて、モップ系好きなのよ。
なんかモモが心配そうに見てる私のより喜んじゃうから。で、次キッチンタイマー。なんかよくパスとか作る時に測ってって言うから、冷蔵庫に貼って。いつもやっちゃうからね、つい測らずにやって間違えちゃったりするんで。いや、可愛い、しかも紫。モモ好きそうな色だよ。え、こんな可愛いのあったんだ。可愛いね、ほら。タイマー可愛い。で、次に、ママがいつもたまに困ってるお茶碗。あ、かわいい。たまに困ってる。それ見たことある。え、かわいい。見たことあるよ。え、こんなの100均にあるんだ。あった。これかわいいね。こんな種類あった。多分猫、犬かな。かわいい。え、これちゃんと5個買った？次に、これ。これはなんか醤油とか入れたり、なんかサラダ食べんじゃん。なんかサラダとか食べんじゃん。なんか、たまにサラダ入れたり。え、これイカじゃないの？これ謎。え、これ蓋じゃないの？これなんか蓋に見えんだけど、なんか蓋じゃないよ。筋トレの生まれ。なんか2人とも6個買っちゃったんだよね。そう、これです。あれ、え、それ何？偶然かぶったの？そう、いや、6個買って、でも嬉しい。これとあと、ちょっとだって思ってて、こう、ほら入んない、ほらセットだと思って買って。セットじゃないのこれ？違う、なんか、え、別なんだ。そう、別でびっくりして。これ、1点セットじゃなくて200円になっちゃうわけか。そう。え、でもいいよ。やった、これ本当好きなんですよ。これ欲しかったけど、よく2人とも思えない買ってくれたね。重かったでしょ、帰り。あんまり多くなかったね。え、いいよ、袋から。あ、終わっちゃった。ひど。え、でもさ、よかった。じゃあね、じゃあこれで、じゃあ2人とも来てください。え、これどっちって決めるの？うん、何かな、絶対モモやん。ちゃんと決めて。うんうん。でもこれはね、絶対モモ。違う、モモが泣くからとかそういうんじゃなくて、リアルにモモだよね。違う、モモのさ、リアルにさ、すごかったのよ。一番簡単なのはスリッパ。あ、ママね、スリッパあと4日以内に買わなきゃいけなかったので、本当に100均に行かなきゃなと思ってて、次行ったら絶対買うものの中に入ってたの。でもスリッパいろいろあったんだけど、いや、これ何でもいい、デザイン何でもいいの。これがすごいかな。で、ヨーナはもちろん実用的で良かったんだけど、スリッパがとにかく決め手です、私の。スリッパは今一番欲しかったから、100均の中で。ごめんね、でも素晴らしかったです。ヨーナへー。ということで今日は、ということで今日はママが喜ぶものを一人5個ずつ買ってくるという企画でした。嬉しいね、これはとっても。おーちゃんおいで。ということで2人ともね、ママが喜ぶもの結構知ってますね。ガラスのやつ本当に欲しかったやつでびっくりしました。ちょっとたまにはね、こういう企画もいいかなと思ってやってみたんですけど、とっても楽しかったです。次回の動画ではももとゆあが100均で学校で使うグッズを買ったり、あとはちょっと2人のやりたいことをやってみなといった企画になっております。それではまたねー。